あ、こんにちは。遠いところありがとうございます。こちらこそすみません、ありがとうございます。愛知ですよね。愛知です、はい。何キロぐらいあるんですか。350とか。いやー、すいません。びっくりしちゃいましたよ。本当に来るんかなと思って。結構やってますね。まあ、後で詳しく聞きますけど、ここまでやってるアテンザムなかなか珍しいですよね。愛知県でアテンザムここまでじっとしたのが、もう僕合わせて僕の人の限り2人ぐらいですか。で、ショップの人にもアテンザムでここまでじっとしてる人は、愛知県が全然関係ない。そうですね、確かに確かに。これは もったいないって言われたんですけど、ああ、アテンザムでここまでじっとしてるから。いや、でもね、乗り潰すぐらいの気持ちでね。そうですよね。まあ、あとで詳しく聞きます。はい、リアが 10.5 ですね。あ、10.5 ですね。はい。なんかこっちはまあノーマルテイスト残してっていう感じで、はい。これ何ですか。はい。されてます。これなんかこういう。これはオプションのメッキホイールなんですよ。はい、だから通常はシルバーなんですけど、そうそうそう、まあ、数は少ないですけどね、メッキタイプが、まあ、オプションになるんですよね。見たことないです。そうそう、あんまないと思います、セレシオでも。結構値段も、はい、まあ、結構高い取引されてます。珍しいです。そうそうそう。でもなんかキラキラしてて好きなんですよ。いいですね。そうそう。エンジンかけていいですか。はい、おこんな感じですね。こっちはマフラー変わってるんで、はい、まあ、こんな感じなんですけど、20万キロ持ってる。そうなんですよ、22万も5000とかです。高級車って感じですか。品質は高いですよね、やっぱね。でもそうですよね、内装は。はい、もともと最初21キロ持ってたんですけど。え、そうなんですか。そう、3ヶ月で夜景行く時に廃車しちゃって、あ、途中ですよ、この時に。そういうことなんですね。で、それで、とりあえず1年間は何でもいいかなと思って SUV 適当なやつ持ってて、で、またその1年後にこのアテンザを。あ、そういうことなんですね。はい、まあ、巡り合わせというか。あ、そうですね。全く、また全然違います。はい、内装はでもさすがですね。おぉ。これはまたね、違った味で。うん、静かに乗りたいときはこういう、そうです、はい、まあこんな感じですね。これで通常の純正はもともとこの大丈夫ですか。あ、そうですね、あるんです。眩しいのをちょっと軽減するような、この時からついてる。最初からね、結構ちゃんとついてるのはついてるんですね。 あれですかね、食事行きますか。あ、そうですね、はい。こういう作りのとこもなかなかないですかね。愛知の方あります。いや、愛知はなかなかないですね。あ、平地ですか。平地のとこにあるような。そうです、ね、基本そこら辺そういうのが多いです。あ、すごい不便ですね。シャコタンにはちょっとかなり作りがなかなか厳しいですよ ね、 そうですね。ぐるっと回りますね。はい、
でまた上がりますからね。あ、もうやっぱギリっすね。なんか変な音しました。初めて聞いた音ですよ。カランズ。まあドンキのすぐ斜め前が市役所なんですよね。でかいですね。結構でかいんですよね。結構税金使った系かなって感じです。すごいです。自分の地元の市役所より全然でかいです。車庫長何入ってるんですか、これ。車庫長はブリッジです。ああ、でもいいですか、感じ的に。ちょっと乗り心地が硬いです。ああ、みんなでもそういうんで、ブリッジは結構硬めだっていう方が多いですね。プラス、ちょっと自分の場合はあまり下がらないやつですね。まあ、車によってね、また。イデアルが迷ったんですけど、はい、ちょっとお金的にその時あれだったんで。ブリッツの方が安いんですか？ブリッツの方が安いです。はい。いくらぐらいなんですか？ブリッツが僕のは14万ちょっとですね。ああ、じゃあまあまあ買いやすい方なのかな。そうです。はい。これがあれですか？グレード的にはこの革のグレードというか。これグレードがオプションなんですか、それとも？オプション、あ、グレードです。グレードですか？はい。革のグレードみたいなのがやっぱ。あ、そうです。はい。2つしかグレードなくて。はい。でシートヒーターがついてると。あ、ついてます。ここもね。あ、これがついてるんですね。運転席と助手席はちょっと固めなんですけど、はい、後部座席結構柔らかくて、あ、そこがちょっとシートがね。じゃあ後ろ乗る人はこう結構、あ、そうです、はい、不快で乗れると。乗り心地いいですか？いいです。これも、まあ、もう標準でついてる。あ、そうです、はい、もう純正の。もうこれが2013年なんで。あ、なるほど。じゃあ10年ぐらい10年ぐらいですね、ですね、はい。21クラウンと比べてどうですか？21クラウンの方がやっぱ乗り心地とかは。そうですか。はい。何あれ、アスリートですか？アスリートです、はい。あの、前期の方ですね。ここなんですよ、この一流っていう。あ、一流とかですね。はい。はい、ここはもう昔からね、はい。まあ、お客さん連れて行ったりすると。あ、そうなんですか。ボリューミーで、うん、美味しい。名前かっこいいですよ。名前かっこいいですよ。結構だから昔からいる方たちはみんなここ来てるんで。あ、そうなんですか。はい。パジャミが。ここでラーメンとかオプションでつけて、はい、これもおかわり自由なんですけど。あ、そうなんですか。そう。それ3杯ぐらい食った人もいますよ。本当ですか。マジで。やばい。半端じゃないよ。